ひろゆき氏、自称イスラム研究者のおばちゃん、議論はどこへ、などで、ひろゆき氏と保守党界隈とのやりとりをご紹介しましたが、時折百田先生ともやりとりがあります。今回、百田先生が小泉進次郎氏を批判したことから、レスバへと発展していきました。小泉進次郎がやろうとしている選択的夫婦別姓。しかし、ちょっと待ってほしい。夫婦別姓は必ず親子別姓になる。また、兄弟別姓にもなる可能性がある。夫婦も兄弟も姓が異なる家は果たしてファミリーと言えるのだろうか。それはもう実婚と同じであり、認知しただけの親子関係と変わらない。とのことです。選択的夫婦別姓は子供から見て理不尽なことが起きる可能性がありそうです。そうじゃない人は同性を選べという反論もありますが、お墓の問題などもあり、個人的には百田先生の意見に賛成です。ここになぜかひろゆき氏がぶっこんできます。百田家は夫婦同姓すればいいだけなのに、赤の他人の家族のことまで百田さんが決めたがる理由がよくわからないです。百田さんが夫婦同姓が良いと思うように、夫婦別姓が良いと思う家族もいるので、勝手に選ばせれば良いという話です。こちらを引用リポストして、確かに、そういう夫婦がいるのは事実でしょう。夫婦別姓を目論む人たちは、そういう人の心理を利用しています。彼らは次に選択を外し、最終的には日本の家族制度の崩壊と戸籍制度をなくすことを目標にしています。その背後には、フランクフルト学派の考えがあります。陰謀論に聞こえるかもしれませんが、リベラルに形を変えたネオ共産主義者は、そこまで考えています。また、日本文化を破壊し、別姓の中国、韓国化にしたいと目論む人たちもいます。とのことでした。百田先生が、ありの一決の懸念という趣旨で反論しました。個人的にはそれで困ってる人がいたとしても、もっと他にやるべきことがあるのではないかという疑問が拭えません。ルールを増やすのは簡単ですが、それを運用する行政の負担が増えれば、実質増税になるとも言えます。そもそも少子化なのだから、そちらの対策の方が先ではとも感じます。戸籍制度の解約と家族制度の崩壊を百田さんが危惧しているのは分かりました。百田さんは何らかの方で戸籍制度が保障され、家族制度が崩壊しないなら、夫婦別姓に賛成できるということでいいでしょうか？こちら引用リポストして、その質問は夫婦別姓ありきの前提に立ったものですね。しかし現在、果たしてその必要があるのかというのが私の意見です。法律というものは一旦改正、解約してしまうと想定外の悪影響が出ても簡単に元に戻せないものです。だからこそ戸籍制度の破壊につながりかねないリスクをはらんだ法改正は軽々に行うべきではないと考えています。またどんな制度も万人が納得できるものではありません。したがって最大公約数的なものに解を求めるのも一つです。それが正しいとは言っていません。で、夫婦別姓についてですが、この問題が日本国民にとって重要かつ喫緊の問題であるなら、戸籍制度の維持との両立を得るために解決策を論じるべきだとは思いますが、私にはそうは思えないのです。したがって、今、ひろゆきさんのおっしゃるような戸籍制度を保障する案を仮定するのは、あまり意味がないことのように見えます。こちらへのリプライで。自衛隊を合法化すると隣国に攻め込む可能性があるので、憲法改正すべきではないという論に賛成せざるを得ない一生になっちゃいますよ。リスクをはらんだ法改正は経験に行うべきではない。個別の法で判断すべきで、避けるべき状況も法整備で解決するのが近代法治国家かと、とのことです。ひろゆき氏が論点をそらします。隣国のミサイル発射や領海、領空戦犯などの問題を抱える日本において、自衛隊明記は国民全般の喫緊の課題と思いますが、選択的夫婦別姓は大多数にとっての障害とは思えないけどな。ひろゆきさんのように自衛隊を合憲とすると、いくつもリスクは想定できるでしょう。現実離れしたものも含めて、しかし合憲しない現状の方がリスクが大きいと私は考えています。夫婦別姓の問題を論じているときに、全然異なるものを持ってきて、相手の論を崩すというのは、議論の本質から離れたディベートに見えます。私はもう言いたいことは書いたので、これ以上は議論を続けることはいたしませんが、最後に一言だけ。法律を変えるのは、それによって社会が確実に良くなり、多くの人々がより幸福になると見込める場合においてです。とのことでした。百田先生が列馬終了宣言をしました。ひろゆき氏がなぜぶっこんできたのかなと思いましたが、過去にこんなツイートがありました。小泉進次郎さんがいい仕事をしています。プラスチックを減らす政策は業界から嫌われたりするので、仕事をしない人ほど万人から好かれたりするんですが、小泉氏は嫌われても成果を出す方を選んだ様子。コンビニでスプーン有料化検討。小泉環境省を自分で持ち歩く人が増える。小泉進次郎さんさすが、ペット産業の金儲けのために、障害のある動物を増やすことを違法にしたんですね。
環境症例、遺伝子性、疾患等の問題を生じさせる恐れのある組み合わせによって繁殖をさせないこと。何かをすると反発する層が必ず出てきます。何もしないと敵も生まれないので、何もしないのは日本の生成面においては正解だと思います。何もしていなかった小泉進次郎さんは大人気でしたが、環境大臣になって仕事をしてから評価が下がりましたとのことでした。すげえ、小泉氏を支持する人がいること自体は不思議ではないですが、コンビニでスプーン有料化政策を推す人がいるとは思いませんでした。コンビニに行かない裕福層にとって、貧困層がプラゴミを出すのは困る、お前らは持ち歩け、俺はレストランで食べるけど、的な発想なんでしょうか。健康君にしては割と百田先生寄りの意見だったね。また一つお利口さんになったな。チャンネル登録お願いします。明日から本気出すから大丈夫。
法度の達成、分かってきました。できること増えた気がします。もうブラシ大爆発、もうブラシしてあげる。より一層お力にご期待に添えるよう。ねえな、手伝ってやるよ。もうブラシ大爆発、もうブラシしてあげる。おせっかい焼いちゃいますよ。大丈夫？手伝おうか？